自分の内面に目を向ける。自分の内面に目を向ける。自分の内面を見つめることは、ぼんやりした意識をちゃんと覚醒させる。あ、今、サボって遊びたい欲望が生まれた。あ、今、上司への怒りが生まれた。おや、怒りが消えていった。あれ、今度は甘えが生まれたみたい。今は漠然と不安になっているようだ。こうやって意識が自分の内面に向かい、それに君がいつも気づいていられるのなら、混乱した心が整理され、明晰になる。